本日使用の焚き火台は今これ純一ダビッドソンさんも使ってるのかな。ちょっと前にはこれの風防ねついたやつを使ってましたけども、ラプカやったかなこれ。これは僕幕開けに登場した時に購入させてもらったんで、一番初期ロットですね。国内生産の焚き火台やったんですけども、今はちょっとね価格高騰とかがありまして、生産国がちょっと海外に行ってしまったんで純日本製ではないんですけど、これは純日本製だった頃の、ものになります。
はい、どうもです。おはようございます。ナースビチャンネルのコーチです。夜が明けてきました。今日はテントなしで、遊んでます。今日のサイトはこういった感じでございます。コーヒーセット、クレイモアじゃない、タイムモアでね。栗拾ってきました。後で焼いていこうかなと思いますね。焼き栗にしようかなと思います。